サッカーになっていいです、うん、雰囲気を楽しんでください、うん、失敗を恐れないようにするために気をつけていることはありますか？失敗するって思ってるってことですかね。もう失敗しないように気をつけてると絶対恐れが来るんで、失敗してもいいと思ってます。そんなもんやと思ってます。わかりました。じゃあ、アーさん、本田さんと同い年のものです。本田さんのように自分に打ち勝つ精神を継続するにはどうしたらいいですか？あんまだから結果にだけこう左右されないようにするっていうところですかね。好きなことを見つけたら、まず大きな目標を持って、で、まあ、何行動し始めるわけですけど、まあ、その途中の挫折は、まあ、もう絶対にあるんで、それをしか受け入れるってことですかね。仕事で同期に出世で先に行かれてしまいました、自分が情けないのですが、何かうまく いかなかった時でもポジティブになる方法はありますでしょうか？ポジティブになる、そうですね、その失敗と向き合うことが次追い抜くチャンスだと思えることができれば、それはポジティブな考え方なんじゃないかなと思います。